A の方はこのように省略してもいいのですが、明記することもできます。コロンを挟んで角括弧でくるんでイントと書きます。このように配列の型を記述する際は角括弧でくくって、その中に要素の型を書きます。そして画面左下のアイコンをタップすると3つの魚が音を鳴らしてアニメーションをするようにします。右下のアイコンをタップするとアンサーインデックスの値によって条件を分岐していきます。まず0の場合です。ライトナンバーラベルのテキストを次のように設定します。この平面の上に指を置くとスライムのマーカーが配置されます。さらにタップするとスライムのマーカーがいくつも配置されます。遠くの方のスライムは小さく見えますね。近くのスライムは大きく見えます。それではデバイスを横にしてみましょう。8にして横にします。オートレイアウトのおかげでデバイスを横にしてもレイアウトはきれいに保たれたままですね。タイガーシャークはイタチザメのことですが、少なくとも魚ということは一致していますね。それでは Google ネットを選択します。アクアリウムの可能性が高いと判断しています。これは大正解ですね。それではスクイーズネットを選択します。ゲットメッセージのところには一番最初に定義したゲットエイジメッセージを書きましょう。このようにセイエイジメソッドに引数としてクロージャーを渡すことができます。その際にクロージャーの引数と返り値の型が一致している必要があります。一度タップすると大きくなって、もう一度タップすると小さくなります。さらにもう一度タップすると元の大きさに戻ります。このようなスタンプの大きさ調整機能を実装しましょう。